ラウンジって頑張って働くとこじゃないよ。港区の小学校の名前なんてスラスラ出てくる私ってやっぱり賢く生きれてるはず。しおりです。最近入ったばっかで。だからもう酔ってんのか。酔ってなくてもするんですけど経営者の彼氏ってかっこいいな。あの人はゆずかを養うほど稼いでないってこと。どっからどう見ても客とラウンジ嬢にしか見えないじゃん。お疲れ。お疲れ。あった？ない。じゃあ飲もうよ。うん。整形とか興味ある？いつ